ヤマトマリオン、ヤマトマリオン、2003年代は、日本の競争馬。馬名の由来は、冠名ヤマト人名。10月15日に行われた、京都市場1200メートル、新馬戦でデビュー。2番人気で2着となる。11月6日の京都市場1200メートル未勝利戦、8着、おはさみ、ダートに矛先を変えた3戦目の未勝利戦、12月3日。 阪神ダー1200メートルで初勝利を挙げた。さらに12月24日の中京ダート1700メートルのモミの起勝、500万下で7番人気ながら2着に入る。1月15日に行われた京都ダート1800メートル500万下を一番人気に応えて快勝2勝目を挙げオープン入りを果たした。自走は3月4日に行われた 大賀賞トライアルのチューリップ賞に出走するも14着、大敗。しかし4月9日に行われた忘れな、草賞では14番人気ながら、勝ち馬から0.4秒差の5着と、まずまず好走した。続いて出走したのは、オークストライアルである、フローラステークス。しかし当馬は、ダート馬だという評価が多く、芝のレースでの実績も不足していたため、 単勝オッズ27.7倍の10番人気という、副平扱いの評価であった。しかし、レースでは中段に位置し、ゴール前で力強く差し切り、見事勝利を収めた。自走はオークスに出走。トライアルの勝ち馬であるにもかかわらず、単勝オッズ33.6倍の9番人気という、低い評価であった。レースではパドックから入れ込んでいたことなどが災いし、 人気を下回る13着という結果に終わった。秋は、ローズステークス12着の後、週刊賞、エリザベス女王杯に出走するも共に9着。年末に、愛知杯に出走したが5着止まりだった。この年は、不審を極め、一度も掲示板に乗れずに終わった。7月4日には、川崎のスパーキングレディーカップで、久しぶりのダートレースに参戦したが、7着に、 敗れている。この年の初戦は5月11日の当時ステークスで、あったが12着。その後、5月25日の東海ステークスに出走。当馬の近況は、不振を極めており、さらに前年のフェブラリーステークスカチウマである、サンラズバッカスをはじめとした、ダート界の競合が顔を揃えたこともあって、単勝オッズ102.2倍の13番人気という、 非常に低い評価であった。しかしレースでは、中段のインコースで足を溜めると、直線に入り早め抜け出しを図った、ラッキーブレークをゴール前で捉え、見事に勝利した。不審を極めていた東馬の、突然の勝利に、競馬ファンの誰もが驚き、実況を担当していた、船山洋二、ラジオ日経もゴール前で声が裏返ってしまう、ありさまだった。 二着のラッキーブレイクも16番人気、16頭立て、最低人気ということもあり、配当は、バレンが16万50円、三連単も513万7110円という、重賞としては破格の超高配当となった。東海ステークス勝利後は、ダートの交流重賞に出走。低王賞こそ10着と大敗したが、続く、マーキュリーカップ、ブリーダーズゴールドカップはもに3着。 白山大賞展では、スマートファルコンの2着に入ると、5番相手のレースでも、構想を続けるようになる。その後、品馬限定戦のクイーン賞に出走し、最後の直線で1番人気のゆきちゃんとの叩きやい頭させして、優勝、重賞3勝目を挙げた。その後、12月23日の名古屋グランプリに、出走、3番人気に押されたが、4着に終わった。 この年の初戦は、大井競馬場で行われた TC 形状を逆付きに出走。再び直線で、ゆきちゃんとの競り合いとなったが、市場新坂はして優勝し、重賞4勝目を飾った。その後は2月25日のエンプレス杯に出走。一番人気に押されたが、西のナースコールの3着に敗れた。その後、 6月10日のマリーンカップでも一番人気に押されたが、名称バトラーの3着に敗れた。続く7月15日のスパーキングレディーカップでは6着に終わった。休養を挟み、連覇がかかったクイーン賞に出走したが、ユキちゃんの5着に敗れた。その後、12月29日の東京大賞店では、見せ場なく10着と大敗した。この年の初戦は、連覇がかかった。 TC 形状大阪月から始動したが、いいところなく9着に終わった。続く、エンプレス杯では、人気通りの6着に敗れた。休養を挟んで、12月8日のクイーン賞では、中断に位置したが、直線で伸びきれず9着だった。初戦の TC 形状大阪月では11着に敗れた。この間出走はなく、2013年4月17日に4月23日付で、 競争馬登録を抹消。日高町の万道牧場で繁殖品馬となることが発表された。メス系は、八代大牧場の基礎繁殖品馬ソネラに遡る。五代母玉子玉の孫にボディーガード、デイリー杯三歳、ステークス、半球杯、六代母、ミスチェスターの子に、神の手を天皇賞、秋、七代母鈴雅の子に、鈴トップラン、目黒記念、秋、 日本ピロエース、阪神3歳、ステークス、サツキショウがいるが、近年は、近親から、あまり活躍場が出ていなかったメス系である。楽しく、ご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。